れ絶対ハマるえのきの唐揚げ。どうももぐ夫婦です。いや疲れたね。金曜日、週末おつまみにぴったりなえのきレシピ作るから、これでいっぱいやろうね。超簡単。切ったらニンニク、生姜、醤油、ごま油、そしてフリフリになじませて、そこに片栗粉を入れて、青のり、美味しいやつ入れたら、あとはカリッと焼くだけ。